る一日ここからまた嫌なこと続きのエビデイ向かう先真っ暗な人生テレビじゃ今日も誰か見せしめぼーっと生きてりゃいつか定年Yeah 日々止まってく分寸分と買わずにライスマンしたらベッド飛び込みグーグーso goodな feeling I wanna be sleeping でもやらなきゃいけないことがあるてかやらなきゃいけない時が来る目を開くお味覚そんな今日も一本見しめるあのこと全部うどんに置いてきて顔洗うとすぐなんだか元気が出るコーヒーの湯気とトーストの香り響くおはようでも俺まだ眠りのオーバードーズまあ人生なんてこんなもん思考停止このまま死ぬのかよ不満だってある不安だってある悩んだってすぐ頑張ってやるアンタッチャブル考えているサンタはもう来なくなっている俺はまだ半熟卵外す鎖を案ずるのよチャンス作れよ感じるままにアンチュブ模索半